こんにちは、イメージコンサルタントの二上由美子です。こんにちは、ノーリーズの PR の林と申します。本日はノーリーズさんにお邪魔しています。よろしくお願いします。本日は林さんが一緒に広角タイプ別のコーディネートを考えてくださいました。なんと実は骨格診断アドバイザー検定1級を持ちなんですよね。はい、今日はですね、オフィスで使えるオフィスコーデとかちょっとオフィスカジュアルぐらいのものと、そのアイテムを使った、オフでも使えるおしゃれなコーディネートをご紹介していきたいと思います。本日はですね、骨格タイプの情報だけではなくて、こうするとおしゃれに見えるよとか、こういう着こなしするといいよという情報を林さんから教えていただくことになっています。コーディネートたくさん出てきますので、お気に入りコーデですね、こちらをぜひコメントの方で入れてください。お待ちしてます。はい、ということで最後までご覧になってください。はい、それでは一つ目のコーディネートはストレートタイプさんのオフィスカジュアルです。ご紹介お願いしていいですか。はい、森谷です。よろしくお願いします。お願いします。はい、まず先にストレートさんのお似合いポイントからお伝えしたいと思います。やっぱりジレ得意ですね。特にこういう本当にこうきちんとしたスーツに使われそうな綺麗めのしっかりした素材のものが特に得意です。このテーラードの深い V と、ノーカラーも得意なんですが、こういうこうきちんと感のあるテーラードっぽい、襟のものはとてもよく似合います。やっぱりアイラインのスカートですね。レースも得意です。全体総レースだと素材もこう結構硬さが出るので、ストレートの方とても得意です。また華やかなカラーですね。なんかもう一気に春気分がちょっと高まりますね。すっごいね、顔色まで明るく見えますね。本当ですか。バッグもストレートの方にお似合いの、ベーシックで自立できてきちんとした。ノーリーズさんってバッグとか靴めちゃくちゃ可愛いもの多いですよね。高見えすると言いますか。ありがとうございます。はい、素敵なものが多くて。ではおしゃれポイントお願いしてもいいですか。はい、やっぱりもうメインのジレですかね。丈とか襟の形とか素材のバリエーションも今年は豊富に出ているんですけど、多めに出てるかなっていうのがライトジレっていう感じで、あんまり丈が長すぎない、こういった今守屋さんに履いてもらってるようなちょっと長めのタイトスカートとか、あとはもう一つジレとセットのパンツも多いんですよ。パンツのトレンドやっぱり太いので、これぐらいのライトジレの丈がとっても相性いいです。あとさっきちょっと聞き逃さなかったのが、トレンドでアイラインが来てるんですか。2023年の秋冬ぐらいからトレンドのシルエットワードになってるんですけど、春夏も人気ですよね。ストレートさん、今こちらご覧になってる方ですね、ガッツポーズです。そのカーディガンの上にジレっていうのもなんか新鮮な感じです。そうですね、オフィスコーデっていう今回テーマでしたので、普段こういったジレの中にロンティーとかパスカット多いかもしれないんですけど、もちろんそれもバッチリ OK です。ただオフィスで着るときに席についてジレを脱いだときもきちんとコーデがちゃんと決まってるような V のカーデ、おすすめです。こちらのシューズの方はサンダルでもいいかなというところで、オフィスでサンダルダメよってちょっと厳しめの会社にお勤めの方だったら、パンプスでも可愛いですよね。バッチリ合います。普通にスタンダードに行くならパンプス、フラットなバレーシューズみたいなタイプもありだと思います。そしてアクセサリー、輪なんだけれども輪っか自体は小さくて、ただ太さがある、表面はつるんとこうシンプルで綺麗にツヤがあるもの、ストレートの方が似合うイヤリングのお手本みたいなタイプですね。ネックレスも今お二人同じものですか、つけていらっしゃる。私は完全にチョーカータイプをつけてるんですけど、これはチョーカーをつけてる風に見えるネックレスです。こういったのも結構安心しておすすめしたいアイテムです。はい、ということでこちらのジレ、オフィスでも大活躍ですけれども、オフィス以外でもたくさん着こなせるので、着回しバージョンをこの後ご紹介していただきたいと思います。はい、それでは続いてウェーブタイプの方におすすめのコーディネートです。自己紹介お願いしていいですか。はい、和田です。よろしくお願いいたします。普段こういうファッションされます。シアは好きでよく着ます、けどあんまりこういう色だったりとか、あとはアクセサリーシルバーのものはつけないので、ちょっと新鮮感はあります。ウェーブタイプの方にお似合いのポイント、この透けるのも得意だし、キラキラも得意だし、袖がふわっとしているのも得意だしというところで、似合うのがギュッと詰まったトップスですね。パンツもワイドウェーブの方は得意じゃないと思ってる方多いと思うんですが、こういう柔らかい素材のものだったら大丈夫なんですね。なのでとても綺麗にお似合いです。靴もシースルーなんですね。そうです、可愛い、すごく可愛い、ネイルがすごく映えてます。透けて見えてるネイルがなんとも可愛い。
おしゃれポイント、はい、ご説明お願いしていいですか。はい、もう今二上さんのワードから出てきた、もう何といってもこのちょっとツヤっとキラッとも見えるシアーのニットが主役ですね。色の雰囲気は引き続き人気のこういったニュアンストーンのコーディネートであったり、ワントーンっていうのはとっても女性を綺麗に見せてくれるトレンドのポイントになってるかなと思います。シルバーのアクセサリーもつけ慣れてないって本人はね、うん、言ってますけど、最近また髪のカラーもねちょっと暗くなったので、なんかシルバーとのコントラストは私もすっごく素敵に見えるなと思いました。シアー素材の掛け合わせっていうのもポイントとすると、こういったトップスとパンツを挟んで足元っていうところがすごくポイントかなと思うんですけど、ちょっと距離を離すと同じようなシアー素材も合わせられるかなと思います。で差し色でベルトが入ってるのも、あとベルトのチェーンもすごい可愛いですね。ベルト自体もトレンドで、冬ぐらいからやっぱりこういう太めのパンツ、スラックスタイプが人気になってきてからとても人気急上昇のアイテムです。ウェーブの方はこのワントーンが得意なんですけれども、どうしてもワントーンって、ね、寂しくなることもあるので、こういうポイントがあると安心かなとは思います。バッグもすごい可愛くないですか。はい、もうこれ実は中にねチェーンバッグも一緒に入っているセットのバッグです。一枚革でこんなに大きくて柔らかくて軽いバッグってなかなかないんですけど、きれいめに持てる、お仕事に持てるエコバッグっていう感じでもいいですし、パソコンがとにかくしっかり入るので、今日のテーマのそのオフィスコーデの中ではこれで行ってランチタイムはこれだけ、夜食事に行くときはこれだけでもいいですし、長さを変えられるのでこれぐらいに持ってこうしていただいたりすると、はい、いろいろアレンジもできます。あとあのイヤリングですね、もう可愛いですね、はい、パールで下がるものはほぼ初めてぐらい、いつもシンプルな丸いのばっかりだったんですけど、意外といいのかな、可愛いですよね、すごくあの可愛く見える。洋服がハンサムっぽい時にあえてこう揺れるやつつけても素敵なんじゃないですか。確かにそう、あえてシャツとかジャケットスタイルみたいな時に柔らかく見せるのに出すっていうのもなんかすごく可愛く見えそうですし、ネックレスもこれが 2way ですよ。チョーカーだけでも使えるし、この大きなバロックパールがついたネックレスだけでも使えるタイプです。外して使えるってことですよね。つけるだけで完璧。もう一個だけ言うと、これ実はもしパールを後ろに垂らしてつけるのも可愛い。背中が空いてるドレスとか着た時とかに あえてここに垂らしてパールを見せるっていう付け方もありとして作ってます。すごい。このコーディネートで何か羽織って言ったら何かありませんかと相談したところ、こちらがいいんじゃないかということで、すごく軽いんですよね。これ、これもこれ自体も若干透けるような感じで、シアージャケットです。ぴったり、すごい、ぴったり、すごいマッチしてる、ね、これすごく薄くて柔らかくて軽いので、持ってても全然こう負担にならないような感じですね。何かっていうと肩にかけてしまえばいいのかなと。こちらのシアートップスも着回しバージョン教えてもらおうと思います。こちらナチュラルタイプさんにおすすめのコーディネートを着ていただいてます。めぐみと申します。よろしくお願いいたします。ビッグシルエットのシャツというのはとてもよく似合います。かなり後ろに、ね、落ちる感じの着方になってますが、それも特にお似合いのタイプですね。あとこの素材感なんですが、ちょっとリネン風な感じ。リネン、そうですね、はい、リネンです。今年もちょっとあの注目の素材で夏にぜひ取り入れてほしいなと思います。ウエストのところにこうちょっとギャザーが入るような感じのワイドパンツ、すべてナチュラルさん得意のポイントが詰まっています。普段もこういうファッションされるんですか。そうですね、リネンのシャツだったりとか、ちょっとオーバーサイズのシャツはすごく好きでよく着るんですけど、デニムと合わせたりとか、ちょっとカジュアルな合わせが多いので、きれいめに合わせられたので、今日はすごく新鮮です。今シーズンもこういったビッグシルエットを取り入れるっていうのは注目の合わせかなと思うんですけど、大きいシャツなんですけど大きく見せすぎないようなこの抜け感であったりとか、ちょっと袖をまくり上げてこうこなすようなポイント、袖もこう上げることでフォルムが可愛く出ますので、こういった着こなしもポイントになってきます。あとは結構注目のカラー、やっぱピンクですかね。可愛いですね、はい、あともう一個実は大きいバッグっていうトレンドが返ってきてまして、とてもおすすめ。ノーリーズも人気ですよね。はい、はい、これ持ってます。そう、二上さん買っていただいてます。実際使っていただいてありがとうございます。めっちゃヘビーユーズしてます。こちらも骨格タイプ問わずどのタイプも似合うと思います、バッグの黒と靴と、あとここも色をリピートしてらっしゃると伺ったんですが、淡い色の合わせっていうのはなんかどうしてもぼやーっとちょっとしがちなので、黒いポイントを間に
挟んでいくとキュッとコーディネートが締まりますね。こちらカップスキャミなんですよね。あ、そうですそうです、ね、はい、便利ですよね。やっぱり持っておくといろんなところで活躍しますよね。今年はノーリーズはあのインナー、シアー素材というものが引き続き人気でインナーがたくさん出てます。イヤリングの方も太さも輪の大きさも結構しっかり存在感があって、ナチュラルさんはこのくらいボリュームがあるものは付けこなせます。このパールも今年人気ですよね。これは重ね付けしている風につけれるネックレスなんですよ。途中からパールになっていて、途中からボールチェーンになっているタイプで、これも付け方がもう何ウェイにもなるので、1連でもいいですし、二重でもいいですし、パールを下げてボールチェーンを短くしてもいいですし、手首にぐるぐる巻くのも素敵です。靴の方もこちらはプレーンなパンプスなんですけど、はい、あのワイドパンツが人気なので、はい、パンプスも先が長いものが主流で多くなってます。でもこのままのコーディネートでサンダルとかスニーカーでも合うので、オンオフ使っていただけると思います。こちらのアイテムを使って着こなしですね、そちらの方をこの後ご紹介いただきたいと思います。はい、ということでストレートさんジレを着回していただきました。こちらはあのお仕事以外でも着られるコーディネートということで、やっぱりシアー、ね、素材トレンドなので、ジレという大得意アイテムと合わせると全く問題なくなるなって改めて思いました。このバッグなんですけれども、ストレートさんだけどちっちゃいバッグ好きという方も多いと思うんですが、意外といっぱい入る小さいバッグなんですよね、うん、そうです、はい、1日に必要な出かけるものは入ります、うん、こちら黒もあるそうなのでブルベさんもいいと思います。しかもこれショルダーもついているので、本当にあのオンオフすごく便利で、結構アクセサリーみたいになりますね。こちらのではおしゃれポイントも教えていただいていいですか。はい、はい、皆さんが絶対一本持ってるだろうっていうデニムで着回ししてみました。ただポイントとしてはジレの着回しが意外とわからないという方結構いらっしゃって、インナーにこの色だったら何色が合いますか聞いていただくんですけど、一番ハードルが低いところで言うと色を合わせることはすごく合わせやすいと思うんですよ。さっきもね、実は白のカーディガンに白のジレを羽織っていたんですけど、シャツでもロンティーでもニットでも同じ色にするとジャケットを羽織ってるような雰囲気に見えるので取り入れてみてください。靴なんですけれども可愛い色で珍しいですよね。デニムにぴったりのレザーのパンプスです。つながってから足長効果もあります。確かにヒールもそんなに高くないので、結構安定感があって歩きやすいです、ストレートタイプの方といえばやっぱりこのまとめ髪が得意、クリップで留めただけなんですね。留めただけです。このクリップ大きいので、なんかバサッと多分髪の量多い方とかでも結構しっかり留まりそうなタイプです、最近のヘアアクセの流行りは結構ねクリップの流れが特に大きめがねトレンドで流行ってますので、いろんな髪型の方におすすめです。ピアスもこちらの商品ですか。はい、長方形っぽいシルエットがストレートの方すごくお似合いだと思います、はい、で、こちらのベルトウェーブさんが黒いのつけたのと同じ色違いですか、はい、すごくやっぱり可愛いですね、これね結構ねあの誤解してる方が多いので、ストレートタイプの方はベルトに関しては細めがすごく得意です。この細いベルトはねより得意だと思います。せっかくなので続けたいことがあるんですが、はい、ストレートなんですが、大きめのフリルがついたブラウスとかを着たくなることがあるんですけど、その時の合わせとかちょっとポイントとかあればお伺いしたいです。大きなフリルのものってコットン系の素材多くないですか。そういう素材感のものだとストレートの方の方がいいんですよ。ああ、そうなんですか。なので素材が例えばちょっとシワシワっとしてなくて綺麗な感じのコットン素材とか、でさらにデニム合わせたらもう間違いないです。ありがとうございます。はい、ということで、ウェーブタイプさんの着回しコーディネートです、はい、このままストンとニットをワンピースの上に被るのも可愛かったんですけど、ちょっとウエストのポイントをなんかマークしてもよりいいのかなと思ったので、大トレンドのブローチをアレンジしてみました。ちょっとこうニットを手でクシュクシュクシュとつまんでいただいて、そこに通すだけ。これちなみに2個重ねてつけてみてます。あ、そうなんですか。はい、2つの種類のブローチをポイントに、 あとは留める位置はあのお好みで、ウエスト位置を高く見せたい方はウエストここだよって結構高めにつけてもいいですし、ちょっと重心下げてワイドパンツ履いて上をピタッとしたものを着てる時とかちょっと下げてもね可愛いと思います。ネックレスはさっきのものとは違うんですよね。いや、実はさっきのパールを外してチョーカー部分だけにしてつけてます、なるほど。早速着回しバージョンというか、バッグも可愛いですね。メッシュで軽さはあるけど黒でちょっと引き締め
感じで、うんうんうん、チェーンの部分の太さもポイントになりますし、バッグ自体もキラッとしたような雰囲気の出るバッグです、はい、中に着てらっしゃるのこれはワンピース、キャミワンピースなんですが、結構深く V で開いてるキャミワンピースなので、うん、今この黒のワンピースに合わせてちょっと胸元が埋まるようなサテンのキャミソールを重ね着させてます。キャミソール着てその上にワンピース着てっていう感じですね、はい、このスタイルでもさっきのジャケット合いそうですよね。合いそうですね、うんこんな感じだ。これでもいいですよね。すっごい可愛い。安心ですね。安心。これ持ってれば間違いなしっていう。でもウェーブさんってジャケットってどうなんですか、うん、冬のものでもやっぱり柔らかい素材のジャケットたくさんあるので、うん、そういうものを選んだり、あと身幅がちょっと細めに作っててくれたりとかすれば全然似合いますので、うん、そして素敵なシューズが、はい、かわいい、かわいい、かわいい、やっぱり顔から離れる位置に一番遠い足元っていうのはすごく取り入れやすい、うん、当たって痛みはないんですか。全然痛くはなくて、うん、裏はつるっとしてるのので履き心地はすごいいいです。そうなんですね。私夏になるとノースリーブとか着るんですけど、うん、どういう形が自分に合ってたりとか分からなくて、ウェブの方はノースリーブが得意なんですよ、うん、どっちかというと体にこう沿うようなものの方がより得意です、うん、でも素材はなんかどれがいいんだろうとか、リブがいいのかなとか、リブいいです、リブがいい、リブ一番似合います。肌見せって簡単に華やかになるじゃないですか。そういうのもありますし、あとですね、うん、二の腕の形状がここから一旦ちょっとえぐれるんですよ、うんうん、だから腕見せると着痩せするんですよ。でもやっぱりね、ここはやはり女性つくので、私ぐらいの大人世代になったらこういうこう透ける形で腕を見せると、うん、なぜか着痩せをするという、うん、不思議現象が起こるので、ウェーブさん参考になさってください、うん、はい、ということでお着替えいただきました。ナチュラルさん2つ目の着回しコーデです。こちらはやっぱいつもの感じですか。そうですね、こちらの方が割と、うんうん、はい、いつもしてる感じ、はい、このシャツ同じものなんですよね。カシクールにできるタイプのシャツで、サイドにあるボタンにブラウスを留めてアレンジしてます。こちらのスカートもリネンですか。そうです。こちらも結構ノーリーズでは6年前に一度作った商品で、リバイバルで新色です。朝に朝の合わせっていうのもすごいいいですよね。いいですね、はい、全然気にならず、うん、こちらは入れてるのはスカーフですか。スカーフです。ほとんどの方はこの朝シャツにこの朝のスカートで、ワンピースみたいに見せるだけでもとっても可愛いですし、物足りない方はこういったね、今羽のちょっとナチュラルな雰囲気に合わせて羽のピアスをつけたんですけど、そういったのに合わせた感じのスカーフをちょっと合わせています。白いスカートもありましたけど同じもので、はい、そうするとこうちょっとワンピース風になるんですかね。実は色が揃っているのは紺と黒とベージュの3色があります。一緒に着ていただくと、うん、さっきのジレアップじゃないんですけど、はい、一緒に持っておけばもうワンピースみたいにも着れるし、もちろんバラバラでも、うん、それも活躍、大活躍ですね、はい、であと実はもう今日一番最初に目に飛び込んできたこのバッグを私も一目惚れしてるんですけど、すっごい軽いですよね、このメッシュ状のは。そうですね、持ってみていいですか。あ、本当だ、軽いです、うん、黒とこちらのシルバーゴールドのような色の2色展開です。すごくくったり感もあるんですけど、今年の流行りのこのキラキラした雰囲気が入るので、うん、はい、子供っぽくならないというか、カジュアルになりすぎずに大人のちょっとリラックススタイルにとってもよく合うバッグになってます。靴の方は、はい、あ、もう可愛い。結構フィンガーフックのサンダルのタイプは、ね、人気継続で毎年出てます、はいはい、痛くはないんですか。甲の部分と親指が2点しっかり止まってるので、うんうん、そんなにこうパカパカするような感じもないですし、うん、意外と安定して、いけます。そうなんですか。こういう雰囲気のサンダルが人気継続っていうのも、はい、ロングの丈とワイドパンツの人気継続は絶対つながってますね、バランスが。そう、丈かなり長いですよね。身長いくつですか。161cmです。161cmあってもこんなに長いと。ノーリーズは最近サイズ 1,2 という展開を作っていて、うん、サイズ1と2で7センチ大きく差をつけています。よくなんかマキシのワンピースとかスカートも小柄な方はもうワイドパンツとか絶対履けないって思われてる方いらっしゃると思うんですけど、うんうん、ノーリーズもすごくお客様に寄り添っているブランドですので、その辺の商品開発はもう完璧です。あと着丈のバランスなんですが、結構パンツもスカートも最近内側に隠し紐をつけていて、中からさらにキュッと縛ることもできます。このスカートもその仕様のタイプになっていて、こういった見えないところでギュギュギュッとサイズを調整したり着るようになっています。せっかくなのでそのスカーフどういう風につけてたのか教えていただけると40から45センチぐらいのちっちゃめのタイプなんですが、ただ半分に折ってウエストに
引っ掛けるだけです。あ、本当にここにキュッて入れるだけなんですか？はい、入れるだけです。中に着てらっしゃるのもこちらもこれはタンクトップで、ちょっとアシメントリーになってるんですかね。そうですね、ちょっとカットワークが面白いタイプというか、ちょっとデザインが入っているものもすごく引き続きトレンドで、今年の春夏も多いです。カッティングに穴が開いていたりとか、こういった感じでちょっと斜めなデザインのものをシンプルなお持ちのお洋服とかの中に入れると今っぽくアップデートします。あとは白にしたことが大きなポイントですかね。白にすることでこの透明感と爽やかな感じにまとまりが出ます。せっかくなので二上先生にお伺いしたいんですけど、シンプルなコンパクトめなニットとか、そういうちょっとこうピタッとしたようなトップスも着たいかなって思うような時もあるんですけど、そういった時はどういったボトムスとかを合わせたら、トップスがピタッとしてたらやはりボトムはボリュームのあるものを持ってくるといいと思います。そしたらこういうスカートに、あ、そうですね、合わせても、はい、いいですし、ワイドパンツ、はい、なのでちょうど今年は何も困らないのかなと思います挑戦してみます、はい、ありがとうございます。今日のミニコーナーは林さんとファッションチェックということで、はい、今日のお召し物を教えてください。今日のテーマは春立ちにおすすめなジャケットコーディネートです。ちょっとね、骨格ストレートで朝どうなのって感じかもしれないんですけど、朝ジャケットをメインに着てきました。あとは今日いろいろポイントでお話でも出ていたブローチであったりとか、シアのカーディガン重ねていたり、ワイドタックパンツですね、こちらをメインに合わせてきています。飾りが多かったので今日ベルトはしてないんですけど、今日たくさんお話でも出てきたベルトを通してブローチがない時とか寂しい時は重ねても可愛いかなと思います。色合わせがすごい春っぽくて素敵ですね。はい、実は先日一緒にお仕事させていただいた七重さんにカラー診断していただいて、イエビ春という方が分かったので、積極的にちょっとオフっぽい色とか、ちょっと黄色にベージュとか合わせてみました。パッとこう目を引く色のアイテムってどういう風に何と合わせたらいいんだろうと思ってたんですけど、はい、こういうベージュとか白との相性が結構やっぱいいんですかね。そうですね、うん、私は結構コントラストを強くしないで、うんうん、色をちょっと吸収させる着方、馴染ませる着方がすごく好きなので、結構強めな色はこう中に仕込んだりして、うん、面積を減らして着てみたり、うん、こういった色を吸収するようなベージュを合わせることでちょっと優しく見えます。パンツも実は真っ白じゃなくて少しオフがかった色なので、はい、ちょっと黄みがある感じもすごくマッチするかなと思ってます。アクセサリー使いもすごい素敵ですね。ありがとうございます。たくさんつけていたり、そうですね、シンプルなアイテムこそちょっとゴージャスにというか多めに、気持ち多めにアクセサリーをつけていてもとっても素敵だと思います。垢抜けポイントになると思います。それではありがとうございました。ありがとうございました。こちらこそということで、本日はノーリーさんのコーディネートたくさん見せていただきました。ありがとうございました。ありがとうございました、はい、こちらはどこで買えるんでしょう。はい、こちらはノーリーズの店舗、ノーリーズソフィーの店舗とノーリーズモールといって、ノーリーズのオンラインサイトでも全て購入できるようになっております。はい、本日使用したアイテムは概要欄にリンクを貼っていく予定なので、もうそちらからチェックをしていってください。あとノーリーズさんのチャンネル、 YouTube チャンネルもありますよね。ぜひ皆さんそちらも見ていただけたらと思います。あとインスタグラムも結構人気じゃないですか。私も結構チェックしてます。いつもありがとうございます。ファッションについて、あ、勉強になるなっていう情報を発信してくださってるんですよね。着こなしとか合わせ方とか。そうですね、うん、はい、今日出演させていただいたスタッフ全員、私も含めてノーリーズのインスタグラムをやっておりますので、ぜひそちらも合わせて見ていただけたら嬉しいです。このチャンネルでは骨格診断を作った私二上由美子が、女性は誰でもいつからでも美しくなれるをコンセプトに、メイクやファッションなどトータルで美しくなれる情報を発信しています。本日も最後までご視聴ありがとうございました、林さん今日は本当にありがとうございました。こちらこそ呼んでいただきありがとうございました。ありがとうございますそれでは来週もぜひ見てください。